五重の宣言。どうもようこそ、皆さんようこそいらっしゃいました。普段ちょっとしか吹かないんですけど、吹いて聞いてみたいという方が現れたので、今日は1曲丸々吹きます。で1曲だいたい15分から20分、あるんで、あんまりこう根詰めて聞くと疲れるので気楽に気楽に聞いてください。最初サジっていう曲です。ちょっと激しい出だし、強弱のある曲ですけど、尺八のいろんなこう音色を楽しんでいただけるのかなと思ってようこそ。じゃあサジ吹きます。
こういう感じの曲なんですけどね。いかがですか？苦しくならないですか？大丈夫ですか？もう一曲吹きますので、ちょっとしばらく休憩してください。じゃあ2曲目早速ですけど吹きます。今度山谷の曲という曲で、山谷の曲という曲はいっぱい伝わってるんですけど、今日吹くのは居宅というグループで伝えてる山谷なんですが、素朴な曲です。山谷、山安安山の曲と言われてるんで、今日は来ます。お願いします。
どうもありがとうございました。まあ私もご存知の方多いと思いますけど、去年ちょっと病気をいたしまして、もう何でしょう、もうこのまま死んじゃえばいいのかなと思っていたんですけども、そうはさせてもらえないというか、まだ人生の続きがありますので、これから今日を節目にまた頑張って生きていこうと思ってます。この場所はこういう、今日皆さんこんだけ集まっていただいて床も抜けないようですのでこれからどんどんこういう何か機会を設けて、なんでしょうね、こういうある種のこう文化の発信基地の一つになっていったらいいのかなと思ってますので、今後ともどうぞよろしくお願いいたします。本日はどうもありがとうございました。